デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今回はThermomix 21のクラッチとソレノイドの交換方法について詳しく説明します。必要な工具は、ドライバーセット、トルクレンチ、プライヤー、そして掃除用の柔らかい布です。まず、デバイスの電源を切り、プラグを抜いて安全を確保します。次に、背面のカバーを取り外します。ドライバーを使って、ネジを慎重に外してください。ネジは4つありますので、なくさないように注意しましょう。カバーを外したら、内部のクリーンアップを行い、ホコリや残留物を取り除きます。ここで、クラッチとソレノイドの位置を確認します。ソレノイドはモーターの近くにありますので、慎重に作業を進めてください。もしこの手順が難しいと感じた場合は、義務のない専門診断を受けることをお勧めします。次に、ソレノイドの電気接続を外します。プライヤーを使って、コネクターを引き抜きます。これが完了したら、ソレノイドを固定しているネジを外します。トルクレンチを使用して、正しいトルクでネジを締めることが重要です。新しいソレノイドを取り付ける際は、取り外した順序を逆にして取り付けます。接続を確実に行い、ネジをしっかりと締めてください。その後、クラッチの交換に進みます。クラッチを外す際は、周囲にあるネジも外す必要があります。ここでも、掃除を行い、内部をきれいに保つことが重要です。すべてのパーツを取り付けた後、再度電源を入れ、動作を確認します。もし問題が発生した場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを利用して、修理を依頼することができます。電話不要、移動不要で、簡単にサービスを受けることが可能です。最後に、クラッチとソレノイドの交換が完了しました。修理前の見積もり提供も行っていますので、気軽にお問い合わせください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。